8、7、6、5、4、3、2、1、スタート。
かった。たまにあっちからで音楽があるので。見る。見る。見とるわ。見て、とかそういう。
思い込めたら또 이쪽이야. はい、どうぞ、連携してください。 시급이야. 小学観光以外、人口最大者だったね。小学の成大会が心に抱いている素敵な思い出のことを願い上げていらっしゃいます。それではどうぞ。続いてのメッセージです。アルバイト6人の孫たちで小学の方に入れていますか？みんなのあなたが欲しいでありますように。それではどうぞ。続いては6名の高校生です。今年も全国に届け！それではどうぞ。小学校教職員児童の小学校の児童のみんなが笑顔の小学校を力を合わせて作っていきましょう。それではどうぞ。何個はやった？あ、1個だけ。小学校教職員児童の小学校の生徒の皆さんへ自分の磨き挑戦するみんなの青春が素敵です。一歩ずつ前へ。それではどうぞ。ゆうまおもととよゆうまおもとと仕事や学問の姿、はい、人を喜ばせる生き方を研究大事ですね。それではどうぞ。なかなか写真を入れてこれ小学校のいいやつ。少々注意で白山さんがお手上手な関係性が達成です。応援しています。それではどうぞ。竹部登るかよこさん。あかんくん。おめでとう。お幸せに過ごしてください。ありがとう。お礼申し上げます。ありがとうございました。それではどうぞ。わかりました。日の夜は羊が会議40世児童昭和41年42年生まれ還暦祝いの話です。夏のどんとり会で会いましょう。それではどうぞ。
最後のメッセージとなりました。小西純一さんからのメッセージ話です。メッセージは小学校の活性化を願います。それではどうぞ。さあ、いよいよ音楽花火のスタートです。音楽花火はご覧の皆さんが楽しく元気になるようなプログラムとなっています。曲は米津玄師のアイスアウトです。音と光のハーモニーをどうぞお過ごしなさい。間違ってこっち来るんだな。アイスタントは包帯巻いてるね。すごいな。
お客さん